番ライブ山口君
番センター平沢君。4番ファーストレスキュー
します。レフト、今原君がピッチャー、坪井君に代わりまして、寺原君が入り、レフト、4番、ピッチャー、今原君、7番、レフト、ドラフト君、伊佐君にいます。こ
ドライブゲーム2対1で秋川西東部が勝ちました。ただいまから秋川西東部の栄誉をたえ、同校の校歌を演奏して同校の栄誉を行います。大会ルールよりお客様のご利用申し上げます。